さあ、これからフェリーターミナルに向かいましょう。青森です。ここで受付らしい。一緒に行く？どうする？いいよ、一緒で。ネットこう入れてもらって。一緒に行く？受付。そこに入り口待ってるね。気をつけて。オープンザドア。真っ暗。ご乗船いただきましたお客様にご案内申し上げます。本日は津軽海峡所にご利用にご乗船をいただきましたとありがとうございます。本船は間もなく出港の時間となります。お付き添いでご乗船のお客様はただいまのお時間をもちまして下船してくださいますようご案内を申し上げます。本船は青森港を19時10分に出港しまして、函館港フィリーフ島には21時50分窓はだけなんかを予定しております。カーテン。わずか3時間40分の所領時間となっておりますので、なんだ20までごゆっくりとお過ごしくださいませ。続きまして、お客様にということで注意事項につきましてご案内申し上げます。盗難事故防止のため、お荷物、貴重品の管理には十分なご注意をお願い申し上げます。甘いスイートルーム。すべて禁煙となっております。おタバコお持ちになりますお客様は、案内場にございます。で、それはご案内申し上げます。おー。また、交換中、シート変更を外見える。